はいどうも、ステップスポーツみずほ店ゲレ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 グルービー片桐です。はい、本日はニューバランスから新作が登場しました。ボン出ました、フューエルセル RC エリート V2 です。出ました、ついに RC エリートアップデートいたしました。ただ RC エリートのアップデートのバージョンにしてはかなり厚みが出て、もうこれこそ厚底カーボンシューズだと言えるシューズが登場しました。前作はね、厚底ではなかったですから、より厚底カーボンシューズに近づいたシューズになりました。で、アップデートしたことによって何がいいのか、逆にデメリットは何なのか、どんな人に向いているのかをグルービーが事細かく紹介していきますので、最後までよーチェックやはい、では早速紹介していきます。商品紹介の前に、今回デザインめちゃくちゃかっこよくないですか？これ間違いなく今までの各メーカー含めた厚底カーボンシューズ市場を間違いなくベストグルービーデザイン賞を受賞しました。おめでとうございます。めちゃくちゃかっこいい紫ベースで左右別々のカラー、内側ね、字体がシンプルにニューバランスって書いてあるんですけど、こちら側もうね、ざっくり NV って感じで、もう N が暴走しています。もうこの N 見たらわかると思います。ニューバランスさんの意気込み。いつもデザインに関してここまで食い気味には話さないんですけど、ちょっと食い気味に話させていただきました。ありがとうございます。はい、ではアッパー紹介していきます。で、アッパーは VSL5280 に一番近い素材でした。近いというかおそらく一緒だと思います。ニット素材なんですけど、柔らかくて伸びる素材です。5280と似てる、一緒ってなってくると、じゃあめちゃくちゃ細い、足の甲めちゃくちゃ低いって思う方いらっしゃると思うんですけども、これね、意外とゆったりしています。もちろん素材が一緒とはいえど、縫い込み方が全然違うので、また異なってきます。で、僕が履いた感じ、足首周りは意外とね、ゆったりしててね、かなり自由が利きます。で、横幅広い人にとっては非常にありがたいと思います。で、柔らかくて生地が伸びることによってストレスもかからないですし、かといって僕横幅細いですけど、そんなに幅も緩い感じはしなかったので、非常に快適で履き心地がいいです。僕履いて思ったんですけど、前足部は柔らかいんですけど、このかかとに行けば行くほど少し生地が硬くなってきます。個人的にも硬い方が好きで、硬い方がバシッとはまるんで、前作、僕の特徴っていうのもあるんですけど、もう思いっきりオーバープロネーション入っちゃうんで、どうしても足首周りが弱いと着地した時で柔らかいシューズだとなおさら内側に倒れちゃう傾向があったんですけれども、これ見ていただくと明らかに履き口狭くなりました。入り口のところがもう狭ければ狭いほどグルービー好きです。前作よりも確実に足首周りのフィット感は良くなりました。もうね、僕の思いが届きました。ありがとうございます。では続きましてミッドソールご紹介していきます。ミッドソールは、前作と比べてかなり厚みが増しました。前作と同じくヒューエルセル使っております。ただ個人的にヒューエルセルめちゃくちゃ柔らかいんであんま好きではないんですけど、とにかくね、柔らかいです。で、僕これ履いて走ってみたところ、ほんと雲の上走ってるんちゃうかみたいな。雲の上走ったことないけど、それくらいふわふわしてます。もうふわふわっていう表現がね、一番合ってると思います。めちゃくちゃ気持ちいいです。だからその柔らかいクッション素材が好きな人にとってはもうたまらんシューズですね。もう非常にソフトで優しい素材となっております。で、こんだけ厚くて柔らかかったらもう絶対オーバープロネーションするやん、安定感絶対ないやんって思ったんですけれども、意外とね、安定感ね、あるんですよ。前作の VSL-RC エリートと特にフューエルセル TC に関しては、もうつま先だけでガンガン押す力があればいいですけど、やっぱフラットとかかかとで入った時にグニャーって後ろのかかとあたりが倒れる感触っていうのがすごくあって、正直僕あんまり好きじゃなかったです。好きじゃなかったんですけれども、フューエルセルレベルが出て、でこれが出て、でこの2足に関しては僕フューエルセルでもそんなに安定感がないなっていう風には感じなかったです。なんでって思うじゃないですか。で、僕一番思うのが、まず足首周り、ここがね、細くなったことで、足首周りの生地が硬い素材使うことによってかかとの倒れ込みを抑え込むっていうのが一つと、でもう一つが、ちょっと今写真見せますね。パーンって出てると思うんですけど、これ内側に補強入ってるんですよ。アッパーの内側部分に補強が入ることによって倒れ込み抑えてくれてます。アッパーの進化っていうのが一番このプロネーションを
抑えてくれる要因なのかなと思います。普通に考えて同じ素材で柔らかくて分厚くなったらもっとグニャーってなると思って、正直ちょっとレビューするの怖かったんですよ。この RC エリートを個人的にあんまりよくは言ってなかったんで、ちょっとビビってたんですけど、非常に良かったです。これはね、ちょっと僕の勝手な憶測なんですけど、ちょっとこれね、ちょっと画像見ないとわかんないな。ちょっとね、凹凸があるんですよ、このミッドソールの。外側にもあるんですけど、このミッドソールの構造もプロネーションしないように考えられて作られているのかなっていう気もします。前作と比べたらかなり改善されています。ただ、過去のニューバランスのシューズと比較したらっていうことであって、あくまでも非常に柔らかくて厚いシューズなんで、硬い素材に比べたらもちろんプロネーションはあると思うんですけれども、確実に前作よりは良くなりました。はい、続きましてシューズのアウトソール。前作と比べたらもうね、まるで違います。前作はチップタイプだったのに対して、今作はラバータイプに変わりました。なので、前作に比べると地面を引っかく感じとか、重心が前に乗るっていうよりは、全体でつきやすいソフトな足当たりに変わりました。なんで、アウトソールが、言ってるように、どっちかっていうと、もう長い距離向きにシフトしたっていう感じですね。で、今短い距離は5280で行ってくださいと。そんなメッセージ性も僕はこのシューズのアウトソールを見て感じました。よりソフトで長い距離向きで、どんな走り方でもつきやすいアウトソールに生まれ変わりました。はい。で、ここで重量をご紹介していきます。26センチで比較しました。RC エリート V2 は 205g、RC エリートは 195g、PUSL TC V1 は 245g でした。なので結論から言いますと、少しね、重たくなりました。ただ、前作と比べてもう間違いなく厚底シューズに生まれ変わったので、全然気にしなくて大丈夫です。見た感じは重いのかなと思ったんですけれども、205g ですから、厚底カーボンシューズで26センチで 205g やったら、もう全然軽いです。で、このままサイズ感もご紹介していきます。サイズ感は、僕ルービーが履いた感じでは、PUSL シリーズで比較しますと、PUSL5280 や前作の PUSL エリートに比べたら気持ちゆったりしました。ただ、PUSL TC に比べたら気持ちフィット感はいいです。で、グルービー全部 PUSL シリーズ26センチで履いています。縦のサイズはそんなに変わらないんですけれども、ちょっと甲の高さ、横幅の広さでサイズが前後する場合もあるのかなと思います。では続きましてターゲット。完全にもうマラソン向きです。ミヤネと一緒に5280ご紹介させていただきましたが、10キロ未満で、だいたい1キロ3分とか3分10、3分15ぐらいまで押せる走力がある方は、10キロまでだったら、僕 PUSL5280 でガシガシ攻めてもらいたいです。ただ、ハーフマラソンであったり、フルマラソンで使いたいっていう場合は、こちらの RC エリート V2 を選んでいただきたいです。で、マラソンの走力だったら、グルービーが履いた感じだと、サブ 3.5 からサブ3ぐらいの力は欲しいです。かなりクッションもあって柔らかいので、どうしても後半失速して上下動がね大きくなってくるとかなり沈んでしまうので、腰の位置をキープしてしっかり走り切る4分ぐらいで押していく走力がないとちょっと厳しいかなと思います。あとはこの足首の柔らかさとか、もうプロネーションの入り方によって結構ね人を選ぶシューズになってきます。先ほどサブ 3.5 って言いましたけど、足首硬い人とかプロネーションがない人はサブ 3.5 でもいいかもしれないですけど、結構プロネーションとか足首柔らかい人にとってはもうサブ3ぐらいの走力がないと後半の足持ちっていう部分では少し心配かなとグルービーは思います。で、PUSL エリート V2 は基本的にどんな走り方でも走れます。かかとでついた時はやっぱりちょっと柔らかい部分、内側に倒れる感覚っていうのはあったんですけれども、走り方はあんまり選ばないかなとグルービーは履いた感じ思いました。で、今作カーボンの入り方が前作の RC エリートよりも湾曲しています。なので前作に比べたら進む感じっていうのは感じました。ただアディオスプロであったりベイパーフライほど極端にグンっていく感じはなかったです。本当にスムーズに程よい感じのライド感です。なんで PUSL なんですよ。合うか合わないかっていうのは、この柔らかい素材、厚底カーボンシューズの中で一番柔らかいです。これも言い切れます。柔らかい素材に対して本当に適性が合うか合わないか、ここがね一番大事なポイントです。間違いなく前作よりは
安定感は良くなっています。今までグルービーにとってフューエルセルはアンバランスだったんですけれども、今回はニューバランスです。ちょっといいこと言ったみたいな感じになりましたね。なんかちょっと今の上手くないですか？ちょっと我ながら。安定感も増して、より良いシューズに生まれ変わりました。ぜひですね、このシューズ履いてみてください。はい。最後に合唱サンキューなはい。では今回アップデートした PSL-RC エリート V2 ご紹介していきました。ただね、アップデートっていうよりはもう本当に別物に生まれ変わりました。これでね、フューエルセル非常に使い分けがしやすくなりました。スピードで勝負したかったら5280で、長い距離だったりマラソンで勝負したい人はこちらの RC エリート V2 を選んでいただければなと思います。そしてね、冒頭でも言いましたけど、デザイン非常にかっこいいです。ぜひ店頭または通販サイトでこうやってズームもできるからじっくり見ていただければなと思います。はい。ではこの動画につきまして、高評価ボタン、低評価ボタン、チャンネル登録、そしてコメントの方もどしどしお待ちしております。はい。最後までご視聴サンキューな。はい。最後までご視聴ありがとうございました。テップスポーツ神田店のマッキーです。はい、ありがとうございます。さて今回ベストグルービーデザイン賞を受賞しましたフューエルセル RC エリート2の紹介をしていただきました。そんな賞を初めて聞いたんですけども、ただ今回久々のグルービーソロ動画を見たような気がします。最近のグルービーといえば、カルちゃんとかミヤネと一緒に動画を撮ることが多かったので、久々のソロ動画大丈夫かなと思ってたんですけども、相変わらずよくわかんないことを言ってるので安心しました。やっぱりこのグルービーの暴走を今止めれるのは、ミヤネとカルちゃんだと思いますので、皆さんぜひこの水補填のトリをよろしくお願いいたします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご視聴ありがとうございました。